ねえシノン、前から聞いてみたいことがあったんだけど。何？どうしたらシノンみたいに強くなれるのかな。強く？もちろん聞いたからって私がすぐに強くなれるわけじゃないのは分かってるよ。自分で努力するしかないのも分かってる。でももしよかったら教えてほしいの。不思議ね。私は自分が強いなんて思ってない。でも周りから見るとそう感じるのかしら。クレハ以外の人からも言われたことがあるの。シノンは強いって。そんなに変かな。シノンはスナイパーとしても有名でしょ。当然の評価だと思うけど。そうね、そういう意味では私は多少強いのかもしれない。でも私は自分が弱いことを知っているから言われてもピンとこないのよね。それってどういうこと？私はキリトやアスナたちと出会って救われたの。今だってみんなが一緒にいてくれるから戦えているのだと思う。私はもっと強くなって自分の弱さを克服したい。だから GGO に来たの。シノンがそんなことを考えてたなんて私全然知らなかった。ステータスでは強い方かもしれないけど、きっとクレハの言う強さってそれだけじゃダメよね。そうだね。あ、ごめんなさい。だから強くなる方法については私もわからないの。まだ模索しているところだから。ううん、ありがとうシノン、大事なことを教えてくれて。私から見たらクレハも十分強い人に見えるよ。でもきっとクレハはそれじゃ満足しないのよね。お互い答えがわからない者同士、一緒に探していきましょう。そうだね。